はい、スピーチブ始まります。最近ね、なんか友達で旅行したと、いろんなとこ行ったと、パリに行って、そっからすぐオーストラリア行ったと。学生なのになんでそんなに金あるんだと思って、いろいろ聞いてみたら、なんとね、 Google マップのストリートビューで旅行したと、旅行した気分みたいになんかなってるみたいですね。まあ恐ろしい現代ですけど、まあそう思ってね、僕も Google マップでいろいろな岡山の市内を見てたら、山の中にね、なんかあるぞと、お寺が。ね、ちょっとその辺なんかいろいろ掘ってみたら、なんかね、ちょっとやばい建物があるということで、ちょっとね、今回行ってみようかなと思って。はい、皆さんこんにちは。今回ご紹介する場所は岡山市内からちょっと離れた中区ですね。中区の東山の方です。でね、この旭高校の裏手の、お寺ですかね、神社ですかね、あるんですけど、その裏をね、いろいろ調べてみたら面白いものがあるということで、ちょっとね、今回行ってみました。それでは、それでは、不気味ですね。もう辺り一面360度お墓が眠ってます。ちょっとね、上の方まで行きましょうかね。雰囲気がね、悪いですね。やっぱこの中区の東山周辺はなんかお墓が多いですね。これ上になんかありますね。上になんか謎の建物が。よし、うわ気持ち悪いなね。新しいお花もね、あったりするんですが、なんか古い手入れされてないお墓もね、ちょいちょいありますね。おお、お地蔵さんが、蚊がね、すごいです、これむちゃむちゃありますね。あれあれですね、あのあれですね。ちゃんと道もきれいにされててるんで、人の行き来があるんですかね。納骨堂、はい、納骨堂です。これが、東山の納骨堂という形で、結構古い感じなんですかね。ちょっとね、行ってみようかなと。納骨堂です。気持ち悪っ。うわ、不気味。うわやばいな。これはやばい。うわ、カニ。うわ、ありますね、なんかに。なんか入りたいとこなんですけど、これまだ不法侵入になっちゃうんですかね。うわ、垂れ幕の奥には何もないですね。
ガがね、めちゃめちゃいます。納骨堂、これがね、まあ、この辺のお墓の骨をね安置してたという場所ですね。すごいですこれ。あるんですね。これが納骨堂です。ガチで。その下にはね、多くのお墓が眠ってます。というわけで、納骨堂クリアです。岡山市内から、県庁通りをずっとねまっすぐ行って、でそしたら、県庁とか出て、その橋を越えてね、あよい橋を越えて、でそのまま直進したら、朝日高校かな、そこにぶつかるんで、でそれをね左に行ってくれたら、お寺さんがあるんで、そのね真裏にねあるんですよね。うわ、蚊がやば、めちゃめちゃいますね。このね映ってるかわかんないですけど、めちゃめちゃいます蚊が。ジメジメしてね、雰囲気悪いんでね。オーナーの山ちゃん、山崎です。はい、なんかね、全然人来てないらしいんで。どこ行ったんすか。やべえ。で、なんかやばいって聞いたけど、本当なの。あれはやばいっすね。とにかく気をつける。ちっちゃい頃なんか変な人出てくる。そう、なんか来るみたいな。ハンバーガー来ます。ベーコンベタスバーガー来ますので、イエガーセットです。おお。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。